ねえねえ、かのこちゃん、今日の動画のタイトルを教えてくれる？はい、今日は 99% が知らない面白い性の雑学5選です。私とかのこちゃんでリサーチをしてきました。先生に解説していただきます。最後の一つはとっても面白いので、ぜひ最後まで見てね。性病デカ TV。 では早速一つ目です。クリトリスの役割は性的快感と興奮を得ることのみです。これに関してはですね、感覚神経がどのくらいあるかっていう研究があるんですけど、もともとペニスに感覚神経って4000個あるんですよ。じゃあクリトリスはどうかっていうと、8000個あるって言われてるんですよ。それで、まあクリトリスの方が、まあそういう性的な興奮を得やすいんじゃないかっていう仮説がある。そもそもなんでそのクリトリスとそのペニスを対比させてるかってわかりますか、かなこちゃん。似てるところがある。そうなんですよ。似てるところがあるんですよ。で、もともと、人間ってその胎児からね、お母さんのお腹にいる時から考えると、だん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 その一つの生物ができて、途中から性の分化って言ってね、性的に男性女性っていうふうにこう分化していくって言い方するんだけど、まあ、変化していくわけですよね。で、その過程において、最初の期間として、クリトリスと、あと、ペニスっていうのは同じものなんですよ、もともと。それで男性ホルモンを受けたものがペニスになって、女性ホルモンを受けたものがクリトリスになってくるってことなんで、そういう意味では、まあ、男性の、まあ、基本的な、まあ、性感体であるペニスっていうところと一致するっていう、そういうことなんですよね。で、ちなみに、これ、男性の陰嚢の方ね、玉の方っていうのは、女性の男子のところに、こうするわけなんだけど、機能としてはね、まあ、男性はその後に精巣がその中に入ってきて、まあ、精巣が入ったっていう機能になるんだけど、女性の方はその中に卵巣が入るわけではないんですよね。なので、女性は単に機能としては、まあ、脂肪の塊になって、女性器を守るっていう。そういう機能になってます。ただ、その発生の過程で、その元を正せば、その陰嚢と大陰唇っていうのは同じものだった。ギリシャ語では、鍵やネジといった封をするものという意味で、クレイスがあって、クリトリスは小さな丘、クレイスがペニスかな、じゃあ。封をする。封をするんだ。小さな丘がクレイス。ここもちょっとこうしてる。クレイスが封をするの、うん。なかなかクリトリスで封はしない。小さな丘なんで。小さな丘なんで。でもすごく表現としてね、素敵ですよね。じゃあ2つ目、かのこちゃんに言ってもらっていいですか？ 2 つ目です。性病で色が変わるコンドームがある。これ結構何回か僕聞いたことあって、お二人聞いたことありますこれ？ないです。ね、これ多分2015、6年なのかなの時に、イギリスの中学生がこれを言ったっていうことで、商品化されてないと思うんですよね。これ本当商品化されたらいいなって思うんですよね。やっぱりクリニックに来て検査をするってすごく敷居が高いっていうのがあるのと、あとは郵送検査とか、あるいはオンライン診療もあるけど、それはちょっと時間がかかるっていうのもあるんじゃないですか。これその瞬間で、しかも性行為の直前に分かるっていうのは、すごく発想としては素晴らしいかなと思うんですけど。このコンドームが色が変わるやつって知らなくて、うん、突然コンドーム装着の時に発色したら笑っちゃう。確かに。どうですか、かのこちゃん。2人で性病がないねって確かめられるのはいいかなと。ああ、そっか。確かにね。クリニックに行くと1人でね、聞くし、本当に検査しに行ったかっていうのとかも分かんないかな。目の前でっていうのはすごいインパクトありますよね。ちなみにこの、商品にはなってないけど、コンドームの名前は STI ってね。I は 目なんですよ。これ、いいネーミングですよね。STI ってそのね、セクシャリートランスミティってインフェクションのあれかなと思ったら、愛は目なんで、ユーモアのある中毒数。しかも、診察を受けるために病院行くのが恥ずかしいと思っている人でも、これならプライバシーが保たれるかなと発案するに至ったそうですね。いいですよね。中学生がそんなことを考えるので、素晴らしいです。はい。3つ目、武田さんお願いします。セックスフラッシュという現象があります。これ僕実は初めて聞いたんですけど、聞いたことある人いました？ないです。ユニスの単語って言われてそうですよね。これちなみにどういうものなんですか、武田さん調べてきてもらって、はい、ポーカーの技のような名前ですが、実はこれ性的興奮が高まった時の人間に見られる現象のことです。具体的には胸から下腹部にかけて赤い斑点が見られます。興奮すると胸やお腹が赤くなるなというのはセックスフラッシュっていうことなんですね。赤くなる、僕らの分野はなんか赤くなって興奮してくれたのかなと思ったら、梅毒だったらちょっと
辛いです。セックスフラッシュを見かけた際には、用心をして。用心してください。確かに確かに。喜んでる場合ではない。これなんかあれなんですよね。出る人と出ない人といるんですか？あデータによると、うん本当に全体の 20% 未満の方なので、全員が全員ではない。なんかおそらくこれ医学的に言うと多分血管拡張とかするんだと思うんですよね。まあ例えばお酒を飲むと赤くなる人と赤くならない人といると思うんですけど、まあそういった感じで今回はまあお酒じゃないけどそのメンタルの部分とその脳のモニターとまあそういうものが多分相まって血管がバッと拡張すると多分赤くなる。で、僕らの分野、本当に僕らの分野で言って恐縮なんですけど、梅毒の時も、お風呂上がりのね、そういう血管拡張してる時とか、あとは、不潔してない方の手と比べたら、やっぱりバラシンがすごく目立ったっていうのを僕ら経験あるので、もしかするとそういう、血管拡張によって、そういう、フラッシュが起こるんであれば、本当に梅毒は僕は結構見やすくなるんだと思います。バラシンはね。もともと淡かったものがしっかりと色づくんじゃないかな。2個目の、コンドームの色が変わるじゃないけど、皮膚の色が変わって、病気を判断する発見かもしれないです。4つ目です。手深い場所ほど敏感だ。言い切りました。これ本当なのかな、これ。これはどういう感じでした？調べてきてくれたの、彼女さんかな、これ。はい。どんな感じなんやろ。性感帯の多くは毛深い場所に集中していて、うん、現代では美容やエチケットのためにムダ毛の処理をする女性がほとんどでいまいち忘れがちですが、同じ脇の下、性器などどこも本来体毛が密集している場所でがちょっと敏感だなっていう、脇とかくすぐられたらすぐくすぐったいみたいな。確かに、ね、確かに。これは先生は科学的根拠あると思いますか？これどうなんすかね。これはでもなんかさ、ちょっとリアルな話、くすぐったいってさっき言ってくれたと思うんですけど、やっぱりなんかそういう感覚的なものと、性的なものっていうのは確かに結びつくのかなって思いますね。確かに毛が密集してるところって、知らない人に触られるの、すごい不快に感じるじゃないですか。パーソナル、はい、エリア、はいはいはい。そこを許してるってことが、まずちょっといい雰囲気になってる状況なのかなって思います。確かに精神的なその壁も越えるっていうかね。でもこれ、調べてもらったやつで、パチニ小体なんですけど、そのパチニ小体って、背中とか、あるいはその芋のとことか、まあ、その脇とか、その毛の生えてるところにあるっていうのもあるんですけど、手のひらとかにもあったり、足の裏とかね、こう結構全身どこでもあったり、あるいは内臓の横隔膜とか、そういうところにもあったりするものなんですよ。で、一応この結論としては、そのパチニ小体があるので、感覚器官として充実していて、感じやすくなるんじゃないかっていう、締めくくりではあるんだけど、じゃあでも手って性感帯の人って、逆にほとんどないんじゃないって気はしちゃうんですよ、ね、まあだから感覚的にっていうことだと思います。5個目気になるんだけどお願いします。5つ目です。コンドームは様々な呼び方があります。これ世界でってことなんですか？世界で。ちょっとこれ気になるので発表してもらってもいいですか？では私ランキングですね面白いランキングではいお伝えします、はい、では第5位でございます、はい、アイルランドジョニーと呼んでます。ジョニー、はい、ジョニーですね。この人の名前なんだな。誰ですかね、はい、4位ドイツですね。みだらな袋、初めてみだらな袋、みだらな袋が4位ドイツでございます、はい、3位イギリスですね。 A です。フランスの手紙という意味です。なんかフランスとこれあれしてるんですかね。なんかねイギリスでは、コンドームの別称がフランスの手紙フランスではコンドームの別称がイギリスのレインコートです絶対いがみ合ってますね。やり合ってますね、これね。ね政治的要素も含まれているかもしれないですね。はい、では第2位を発表します、はい、インドネシアペニス用ひょうたんですね。おー、これひょうたんっていうんだ。形からですかねでは第1位です、はい、香港です。防弾チョッキ間違いではないんですか？間違いではないですかね、うんうん、ちなみになんか他の順位で面白いのとか面白いのはポルトガルのヴィーナスのシャツ。あ、なんか素敵ですね。おしゃれおしゃれですねポルトガルやっぱかっこいいな、うん、あとはセネガル、うん、茂みの帽子。あーなるほど、これはなんか子孫繁栄の繁っていう字なのかな。スペインでは、はい、風船まんまですね。風船、ね、オーストラリアはラブグローブで愛の国です。花子ちゃんはなんて言うの、ちなみに。ゴム。ああ、ゴム多いですかね。あとは、あれとか。あれって言うの。でもやっぱり、コンドームとかゴムって言いづらいから、違う単語に置き換えて、あれだったり、
聴者の皆様は何て文章を読んでるか気になります。これ気になるわ、教えてください、ね、下にね、概要欄のコメント欄にお待ちしております、はい。このようにこのチャンネルではのり先生とかなこちゃんと私で性病に関する知識を正しく発信しております。高評価チャンネル登録をお願いいたします。皆さん防弾チョッキをつけてねですよね、1位なんです。完璧ありがとうございます。